はい、皆さんこんにちは、カーコンセントコスト横田です。今日は、スバルのこのフォレスタ、こちらの車の紹介を、させていただきます。ご近所の方でしたら、すぐ、お越しいただいて、ご覧いただくことできるんですけど、遠方の方でネットなんかでご覧になって、ちょっと気になるけど、見に行けないしどうしようかな、っていう方に、ちょっとでもお力になれればと思って、頑張って撮影していきますのでよろしくお願いします。外装から、まずご覧いただきたいと思います。ご覧の通りボンネットなんか、ものすごく綺麗なんですけども、こんな感じで全体的に、塗装の状態っていうのは悪くはないですね。バンパーいきまして、アルミホイルもガリ傷とかはないですかね。少しダストが飛んでる感はありますね。パッと目に入ってくるのは、こういった、ワイパーアームですね。ここちょっと錆びちゃってますけど、これはもうご納車前に、きちんとスプレー塗装してやることによって、もうパリッと黒色、真っ黒の状態でお渡しすることはできますね。これはもう無償で対応できます。飛び石なんかも特に見だ、ありませんね。で、天井ですね、こちらも綺麗だと思います。から横ですね、この辺に少し、ダメージがポツポツと、軽微なものですけどありますね。それから後ろの方にもありますけども、ここにちょっと大きめのダメージがありますね。今タッチアップで対応はしてるんですけども、こういった状態ですね。ただ、普通に乗られるにあたって走行に支障をきたすようなダメージではございませんので、その辺はご安心いただいていいかなとは思うんですけど、こちらの面にもありまして、そうですね、こちらの面にも、そうですね、ここにちょっと擦ったような跡がありますかね。ポツポツポツと、全体的な、ダメージはあるかと思いますけど、こちらが平成9年式で、15年ですかね、経過しておる車なんですけども、そこから考えますと、一般的よりははるかに綺麗じゃな状態じゃないかなというふうには思います。内装はこういった状態です。はい、次に内装の、状態なんですけども、見ていきたいと思います。まずステアリングですね。桃ステアリングなんですけど、本革張りのステアリング結構色が落ちたりとかっていうことよくあるんですけど、この通りすごく綺麗ですね。大事に乗ってあると思います。シートの状態ですけども、こういった感じで、すごく目立つようなシミとかっていうのは、大きなものはないので、この辺はものすごく綺麗かなという印象を受けますね。ダッシュボードも曲がりとかそういったものはないので、綺麗ですよね。で、こちらがエアコンパネルになるんですけども、今 CD、社外品の CD が入ってまして、こういった状態でウッド等にひび割れもなくてものすごく綺麗な状態だと思います。でちょっと後ろの方も覗いてみたいと思うんですけど、後ろのシートもですね、こういった状態ですよね。本当全体的に、内装は綺麗ですよね。それから天井も、大きなシミとか汚れはなくて、こんな状態ですね。はい、で、これからですねエンジンをかけてみたいと思います。皆さんやっぱり、車ですから気になるのは、内装外装もさることながらエンジンの調子は大事だと思うんで、そういうところもお見せしていきたいと思います。今エンジンがかかりましたけども、気持ちよく一発始動してくれましたね。回転数もすごく落ち着いて、警告灯なんかもありませんので、今のところ調子はやっぱりものすごくいいですね。はい、で今エアコンなんですけどもいいですね。きちんと冷えてます。はい、こういった状態です。はい、
次にですね、エンジンルームの方を覗いていきたいと思います。ご覧いただいている通りで、特に、異音とかっていうのはなくてですね、エンジンものすごく絶好調に回転しております。で、スバル、この車ターボ車なんで、特にオイル漏れっていうのが、課題になってくるんだと思うんですけども、この車に関しましては、そうですね、もうオイル漏れっていうのは、ほぼ見受けられませんですね。もう多少にじむ程度のものはもしかしたらあるのかもしれないですけども、こちらで見る限りでは、そういったものも見受けられませんね。大丈夫です。あとは水回り、こちらの方もですね、漏れにじみなく、非常に、良好正常な状態だと思います。実際走行のテストも行っておりますけども、きちんと、吹き上がりしておりますし、オートマチックの状態なんかもものすごく、良好、滑らかに変速しております。機関的なもの、もう走る、曲がる、止まる、この辺はもうまずご安心いただいて大丈夫です。車の状態、このような状態でもう非常に絶好調です。はい、ということで、以上簡単ですけど、この車フォレスターの紹介でした。本当に、無事故車で、すごく快適に走りますので、定額のご予算で、お車ご検討されている方、その中でも、ちょっと楽しめる車ということでお探しの方には、ものすごく最適な一台じゃないかなと思いますので、皆さんぜひご検討よろしくお願いします。